はい、丸山教授です。まあコロナの影響ねあるから、まあ、飲食店でも大きく何店舗もやってるところってどうなのかなってね思いますよね。いや僕はちっちゃく、まあ、1店舗半しかやってないからね全然大したことないけれども、これでもう5店舗とか10店舗とかやってるところだったらもう体力なくて潰れちゃうね。で政府から出てるその特別貸付借りても返さなきゃないからさ、持たないでしょそれ。なんちょろっと借りたぐらいじゃさ、もう借りるだけ借りて、とんずらするっていう人が多いんじゃないかね。でなんとなくそんなような動きしてる、社長さんとかもいるんじゃないかなと思ってさ、もう諦めてね、はい、まあ諦める、うん、そうだよね、はい、なんとか財産だけは少し残してやめようみたいなさ、まあそんな考えが頭をよぎってる経営者もいっぱいいるんじゃないかなってね、はい、まあちっちゃくやっててよかったなってね。僕だってね本来もう少しバタバタってね店舗展開しようと思ったらやってやれもなくもなかったんだけど、とりあえずその、店舗の数とか そういうのはあんまり、僕は気にしてなくてさ、とにかくキラリと光る名店ってね、その一つの店で、とにかくトップを取りたいっていう、はい、まあ、そういう思いでやってるから、はい、とにかくだからもう足固めっていうかね、足腰を鍛えるみたいな感じのやり方してたからさ、はい、まあ今のところまだなんとか持ちこたえれてるけれども、はい、利益薄いのにさ たくさん店舗展開してね、薄い利益でいっぱい店舗だけ持って各店舗から薄い利益をいただいて、売上ね利益残すっていうやり方してると薄利多売でやってるとさ、もうダメなになったらもうあっという間ダメだよね。はい、だから大変だろうなと思って持つのかなと思ってね、まあ、5月とか6月ぐらいにはバタバタっとね、潰れるところが出てくるじゃないかなって、はい、でうちにね今アルバイトに来てるね、新しい子はこれからその新しく店出すっていうことなんで、でね YouTube にも全然出ますっていうことだから、まあ来週かなどっかのタイミングで一回、まあ、メインチャンネルの方でね出てもらって、でそのオープンまでね、まあ、今のタイミング、まあ、彼にしてみるといいよね、ちょうどね物件探してるところで、はい、こんな感じになってるから、まあゆっくり落ち着いて探せばいい物件開くんじゃないかなって思って、なそれだったら僕もやりたくなるよね。はい、僕のは今年とりあえずそのゆっくりしてしっかり体力つけて来年たっぷりな資金で店やろうと思ってたんだけど、いやどうかな、まあ、今年はその彼を応援してカメラで追っかけて来年僕自分でもう1店舗やろうかなってね、まあ、今のところそういうような感じで考えてるんですけど、まあ、うまくこの嵐を乗り切れればの話ですけどね、はい、だからまあその新しくね店出す彼はねちょっと意外とチャンスっていうかさ、ちょうど物件探してるところにこういう大きな騒動があるから、はい、5月6月あたりからポツポツとテナントが開き始めるっていう感じですよね、はい、だからそういう、まあ僕もねそのテナント見に行ったり、そういうのでなんとなくこう街の風を感じながらさらに来年に向けて下準備できるから、まあまあポジティブに考えれば、はい、まあこの嵐をなんとか乗り切ればね、はい、明るい未来が待ってんじゃないかなってね、思いながら今考えてますね、はい、ちょっとそのだから新しくね店こう、まあ、プロデュースまではいかないんだけどその追っかけるってね、はい、それが僕もちょっと楽しみだなっていうかさ、ね、オープンまではしっかりこう見届けてあげたいなってね、はい、思ってるんで、はい、
まあ、来週その撮影一発目で、ね、ご紹介 しようかなってね。ちょっとその店オープンするまではまだちょっとしばらく、うん、今この騒動が収まって、ね、テナント契約して、金融高校行ってお金借りてって、まあ、金融高校も今さその目先助けなきゃない企業にこうバンバン貸し付けやってるから、これから新しく店やりますって言ってその人をゆっくり審査してる場合じゃないと思うから、はい、ちょっと落ち着かないと店出せないと思うけれども、はい、まあ、予定としてはねうちから一人旅立つっていう、はい、バイトで今手伝いに来てくれてるアルバイトスタッフが独立するっていう、それをこう今年1年間追いかけるっていうのが、はい、まあそれがメインっていうかね主な仕事になるんじゃないかなって、はい、でその後ね来年、僕もお店出せればいいかなと思って考えてますと、はい、まあそういう話でした。以上です。ではまた。はい。